ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。しばらくお待ちください。どうぞ。お待たせいたしました。下り線電車は接近中です。踏切内途中立ち止まることできませんので、渡る方ご注意ください。まもなく踏切が閉まります。皆通行はおやめください。踏切が閉まりますので横断はおやめください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。し
ばらくお待ちください。次の踏切はおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。おやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お急ぎの場合は地下自由通路をご利用ください。しばらくお待ちください。踏切のくぐり抜きはおやめください。お待たせいたしました。どうぞ。お待たせいたしました。お待たせいたしました。上り線の電車で2通です。踏切を乗り途中立ち止まることできます。お見で渡り方ご注意ください。まもなく踏切が閉まります。
もっとある。